ございます。ホグです。今日は12月の9日、今の時間は朝9時6分です。今日は海に来ておりますが、沖縄ではありません。今横浜に来ております。ちょっと歩きながらお話します。今は横浜の横浜市山下公園っていう公園に来てます。めちゃめちゃ広い公園ですが、海沿いの公園で気持ちいいです。しかし横浜寒いです。今の気温はすいません、詳細わかりませんが1桁です。山下公園は横浜駅から電車で、15分もあれば着きます。そして今は氷川丸という船がここで見れるそうです。しばらく見れるんです。1930年に建造された日本を代表する豪華客船だそうです。豪華客船ですが、今は入館するだけなので300円で見れますというような船とかもあるのが山下公園です。ずっと海沿いの公園ですが、ここに横浜大桟橋っていう桟橋が見えるんですけどね、そちらの方が続いてます。イングリッシュガーデンですね。そんなお庭もあったりします。手が出してて手が冷たいです。ということでちょっとお庭に季節なのでたくさん花が咲いているというわけにはいきません。それでも咲いてますね。なんかちょっと横浜らしいというか異国情緒漂う雰囲気ですね。朝9時という早い時間ですが、観光に来ている人も多いと思う。結構人がいます。
ということで横浜山下公園からお届けしました。ありがとうございます。